で自分がいないモナコグランプリっていうのを傍から見たらどう見える？正直きついですね。本当に今までね作り上げてきたものがね突然こうなくなってしまって、まあ、自分がそのこの後レースに出ないっていうのはあんまりなんていうんだろう実感が湧かなかったんですけど、だからまあ今回モナコ始まってさすがに自分がね住んでるところだし目の前で走られるとちょっときつかったですね。俺たちにとってもね、その日本人のファンの人たちにとってもアグリさんのチームは違ったし、タクマの存在は違うし、ましてやね、これだけ日本人が日本のチームでナショナリズムで見ててね、スーパーアグリっていうねチームはそのタクマにとってどんな存在だったのか、はい、そうですね、なんて言ったらいいかな、もう自分のこの人生観をこう変えてくれるようなね、レース感を変えてくれるようなそんなチームだったと思います。残念だけどね。